はい、それでは今日も未来の自分自身におはようございます。はい、それでは今日の日付はですね、2024年令和6年の9月6日の金曜日、今日も日本経済新聞の朝刊からいろいろと今の社会情勢を学びつつ、朝からしっかりと文字を読んで音読をして口を動かして声を出していく、そんな練習を行っていきます。ということで今日はですね、9月の6日で、今日も朝からいい天気となっていて、今日は日中ですね、東京あたりで気温が35度ぐらいまで上がるという予報になっていて、この週末明日もいい天気で暑くなるようですけれども、日曜日がちょうどこの地域のおみこしの日となりますけれども、今のところ最高気温が30度ぐらいで傘マークもついていてですね、まあ、あんまり雨が降りさえしなければ程よい気温でおみこしができそうだなというふうに思います。で、今日自分なりに学びたい四字熟語についてはですね、今日の日本経済新聞朝刊の社会面にも載っている記事ですけれども、悠仁様がですね、18歳で39年ぶりの男性皇族になられたということで、今日がお誕生日だそうですけれども、成年皇族がですね、誕生されるのが、まあ、誕生というか成年、男性の皇族の成年が39年ぶりということで、秋篠宮様以来ということだそうですけれども、この悠仁様、39年ぶりの男性皇族の成人に学ぶ一子同人という四字熟語を学びたいなと思っています。で、この一子同人という四字熟語の意味についてはですね、誰彼の区別なく平等に接することとかですね、全ての人を分け隔たなく慈しんで、そして差別しないことというような四字熟語の意味となっていて、この一子同人という、ですね、四字熟語の中の人という言葉については、思いやりとか慈しみというような意味を持つ漢字となっていて、まあ、一子、まあ、それをですね、同じく同一に見るというような意味でのですね、四字熟語となっていて、ぜひこの悠仁様には一子同人という意味での誰かへ区別なく平等に接してですね、全ての人を分け隔てなく慈しんで差別しないような、まあ、そんな皇族の方に育ってほしいなという願いとか思いも込めて、またですね、きっと必ずそのように育たれるだろうなというような気持ちも含めてですね、この一子同人という言葉を思い浮かびました。で、この記事をですね、内容を確認しておくと、秋篠宮家の長男悠仁様は9月6日18歳の誕生日を迎え成年となられた。男性皇族の成年は秋篠宮様以来39年ぶり。悠仁様は成年にあたり、今後も一つ一つ経験することを通して学びを深め、さまざまなことを吸収して成長していきたいと文書で感想を公表された。幼稚園や小学校、中学校に通っていた日々がついこの間のことのように感じていますが、もう成年なのかと思うと時が経つのは早いと実感していますとも言及された。2022年4月施行の改正民法により成年年齢が18歳に引き下げられてから皇族が成年になるのは初めて。男性皇族は成年にあたり、天皇から授けられた冠をかぶる加冠の儀など一連の行事に臨むことが慣例となっている。悠仁様は現在筑波大学附属高校の3年生で、進学に向けての勉学に励まられる大切な時期にあたることから、行事は来年春の高校卒業以降に行われる予定。宮内庁によると、一般参賀などの宮中行事や宮中祭祀への参加についても成年式が終わった後となる見通しという。宮内庁によると、悠仁様は友人たちと学びを深めながら文化祭や部活動など充実した学校生活を送られているということだそうですので、このような方がですね、すくすくと成長していただいて、私たち国民に対して一子同人の目で接してもらえるような、そんなですね、この男性皇族に育ってほしいというふうに思いますし、お父様である秋篠宮様が成人をされて以来男性皇族としては39年ぶりということですから、
そういう意味でですね、この秋篠宮様が39歳の時のお子様だったんだなということも、まあ感じられるようなそんな記事となっています。でこのですね、悠仁さまがこの勉強されていたりですね、一つ一つ、まあ、このインタビューとか記者会見ということじゃないんですけれども、受け答えなどの様子を見てみるとですね、やはりいろいろな意味できちんとした教育というかしつけもされているというふうにも思いますし、ただやはりですね、一般国民とか私たちのような一般庶民の社会にいる環境とは違う中で育っているので、なかなかこの実態体のですね、社会というかこの私たちのこの生活などを理解されているわけでは当然ないわけなので、まあ、一子同仁といってもですね、直接経験するわけではないような庶民の生活まで思いを馳せてこの発言をしたりですね、まあ、それからいろいろと自分なりの身の振る舞い方ということを考えるというのは本当に非常に難しい話だろうなと思いますし、それは皇族の方々に関してもそうですし、いわゆるですね、政治家2世など2世3世の政治家なども、まあ、もちろんですね、一般庶民という意味ではこの私たちとですね、同じ政治家の方々は変わりませんし、皇族ではないわけなので見方は違うとは思いますけれども、とはいえそれでもですね、本当に私たちのような日々の毎日の生活とは違う中での社会環境とか、まあ、言ったらですね、それなりの、まあ、属性みたいなものが違ってくるわけなので、そこに向けてですね、それなりのこの思いのこの巡らし方ということを磨かなければ、この人をですね、国民のに接する上でのやはり支障をきたしてしまっていくということになるので、それは政治家の方々にも、それからもちろんながら、まあ男性女性に限らず皇族の方々にも切に願うという気持ちはですね、多分みんな一般庶民国民は同じなのではないかなというふうに思ったりするので、今日はおめでたい意味でのですね、39年ぶりの成年ということで、実際のこのさまざまな宮中祭祀とか宮中行事に関しては来年の春以降ということで、またその時にはですね、きっとその祭祀とか祭礼の様子なども、まあ、報道されるでしょうから、その時にですね、思い当たる四字熟語があるようであれば、それを自分でまた考えていきたいなと思いますけれども、今日のところは悠仁さまが39年ぶりの男性皇族の成人に学ぶ一子同仁という四字熟語を学びました。ということで今日もですね、昨日の日経平均株価の終値を確認しておくと、昨日の日経平均株価の終値は36,657円09銭、36,657円09銭ということで、おとといに比べるとマイナス390円52銭、-390円52銭ということで、引き続き下落傾向ということで、37,000円台も割り込んでいるということですね。で、円ドル相場については1ドル143円60銭から62銭、1ドル143円60銭から62銭ということで、おとといに比べると1円39銭の円高、1円39銭の円高ということで、まあ、ちょっとこのところに比べると円高がやはりまた140円台前半、142円141円台、というようなレベルに向けてですね、円高も進んでいるように見えるなというところです。で、今日のどこの題材に取り上げたい一つ目の記事については、今日の日本経済新聞朝刊、フィナンシャルタイムズというコラムの中からですね、コラムニストのジェマイマ、ケリーさんという方が書かれた記事でですね、変批判にトランプ氏が動揺ということで、これまたですね、連日のようにアメリカ大統領選挙における人間模様というか、キャラクター作りというキャラクターの分析といったらですかね、ジェマイマ・ケリーさんという名前もちょっと読みにくいっちゃ読みにくいですけれども、このフィナンシャルタイムズ氏からの天才になるのかもしれませんけれど、変批判にトランプ氏動揺というコラムを音読していきたいと思います。共和党のトランプ前大統領は人々の心の中に怒りや恐怖、笑い、称賛、当悪など様々な感情を呼び起こすが、あまりに自信満々に語るので不自然さを感じさせることはほぼない。だがトランプ氏と共和党副大統領候補の J.D. バンス上院議員の2人を変な人、ウィアードと呼ぶ攻撃に対するトランプ氏の8月29日の反撃を見て意外感を持ったのは筆者だけではないだろう。トランプ氏はこの日、中西部ウィスコンシン州の集会で、彼こそ変だ、そうだろう、変なのはあいつだ、私は変なんかではない、
彼が変なんだよと語った。前に置かれた椅子の背もたれに片手を置き、珍しく頼り投げに聴衆からの賛同を得ようと客席を見回していた。トランプ氏が彼と呼んでいたのはハリス副大統領と大統領選を戦う民主党副大統領候補のミネソタ州知事ウォルズ氏だ。変な人という言葉を2024年米国大統領選のキーワードに押し上げた張本人だ。そしてトランプ氏はこう続けた。彼ら民主党は選挙向けの流行り言葉を作るんだ。いつも流行り言葉を作ってくる。その一つが私と JD バンス氏が変だってわけだが、私たちは変なんかじゃない。彼バンス氏は真面目で素晴らしい仕事をしている。頭が良くて成績も優秀で素晴らしい男だ。彼は変じゃないし私も変じゃない。私たち二人にはいろんな言葉が当てはまるが変ではない。トランプ氏は自分は変ではないと少々否定しすぎたがために一層話題になるという落とし穴にはまったのかもしれない。全てが始まったのは7月、ウォルズ氏が副大統領候補に選ばれる前だ。ウォルズ氏が米国の MSNBC テレビのインタビューで、もう一方の共和党の候補たちは変、ウィアード、みんなから本を取り上げ、妊娠している女性を医者がどう診察しているか監視しようとしていると語り、この変なという言葉を使い始めた。彼らの話を甘く見てはいけない。彼らが主張しているのはどれも変な考えだからだ。彼らの話をよく聞け、いろんなことについてどう話しているのか注意してよく聞くべきだと。民主党とその支持者は以来、ウォルズ氏の変な人という表現を気に入り、危機として多用することで選挙戦を自分たちに有利な方向に展開してきた。トランプ氏は8月27日に大統領選で無所属で立候補していたロバート・ケネディ・ジュニア氏を自分の政権移行チームに加えると発表。4月に自分でケネディ氏を過激な左派の基人と批判していたにもかかわらずだ。MSNBC テレビはこれを翌28日、トランプ氏が変なやつ連合を拡大として取り上げた。オバマ元大統領は8月の民主党全国大会での演説で、トランプ氏は自分の集会に集まる聴衆の規模に変なこだわりを持っていると揶揄した。オバマ氏はさらに、トランプ氏は様々な大きさにこだわる男だとも手振りで示した。トランプ氏が動揺しているのは明らかだ。彼は自分がトゲのある冗談で人を攻撃することには慣れているが、自分がその対象となるには慣れていない。彼が敵対する人につけたあだ名の一部を筆者も正直面白いと思った。個人的に一番のお気に入りは、2016年大統領選の共和党候補指名争いでトランプ氏に敗れたジェブ・ブッシュ元フロリダ州知事につけたガス欠のジェブ・ブッシュだ。ハリス氏につけたラフィーン・カマラ、いつもゲラゲラ笑っているカマラはピンとこないしトゲもない。彼女はよく笑うのがセールスポイントなだけに、この呼び名は全く面白くない。トランプ氏はほぼ笑わないが、むしろそのほとんど笑わない人という方こそ正直少し変な人ではないかと思わざるを得ない。トランプ氏がこの言葉に拒絶反応を示しているのは皮肉だ。というのも、彼のチャイナ、中国という時の独特の発音や手のジェスチャー、踊る姿、ヒット曲 YMCA への長年の強い思い入れといった変な部分は彼の自然な魅力の一部になっているからだ。これら全ては彼の人間性を表す特徴であり、聴衆を楽しませトランプ氏というブランド力の一部と言える。それでも変だと言われることをなぜそこまで気にするのか。なぜこの言葉にここまで反応するのか。第一の理由は、とにかくおかしいからだ。人はおかしくて笑えばいい気分になるわけで、トランプ氏はおかしいほど効果があることを知っている。トランプ氏はヒトラー以来の自由民主主義への深刻な脅威だとか、大統領2期目を務めるとなれば1期目にも増して問題は大きく、独裁的になり深刻な影響をもたらすとか言われる。米国史上最も危険な大統領候補と思うかもしれない。だがこんな警告はどれもまだ民主共和のいずれの候補に投票するか決めていない有権者の投票行動を決定づける要因にはならない。
だが相手を面白くからかって面白いと思わせることができれば、浮動票を民主党に取り込むことができる。バイデン大統領がまだ民主党の候補だった時は、ユーモアを効果的に使って有権者の心を捉えられるように見えたのはトランプ氏だけだった。ところがハリス氏とウォルズ氏がユーモアを駆使するようになり、攻守ところを変えた。第二の理由は、これは論理的観点からの批判ではないからだ。トランプ氏の最大の強みの一つは、裕福な環境で育ったにもかかわらず一般市民の味方だという印象を根付かせた点だ。トランプ氏を変な人と攻撃した場合、トゲのある攻撃とは思われても不当な攻撃だとは受け止められない。第三の理由は、本来なら民主党員や民主党支持派が変な人だったはずだという点だ。ここ数年、右派は民主党と民主党がやること全てが変だとして攻撃し、そう印象づけることを戦略としてきた。女装した男性が子供に本の読み聞かせをするなど変だ、女性の中絶の権利を認めるべきだとするのは胎児を殺したいと考えているのに等しく変だといった具合だ。こうした批判を展開してきた側、共和党が突然本当に気持ち悪い、クリーピーなのはむしろあなたたちの方だと言われ出したわけで、一気に窮地に陥ったというわけだ。つまり民主党がトランプ氏のお株を浮かば、民主党がトランプ氏のお株を奪ったというところだ。トランプ氏が世の中、世界の安定にもたらす脅威を知的な考察や道徳的正義感から論じても、感情的に批判してもつまらないし、目いるだけだ。両党の対立が根底にあることが分かっているだけに心を動かされない。しかしトランプ氏と子供のいない猫好き女を毛嫌いするバンス氏が笑いの対象となったことで、多くが2人を変だと認めるようになったのではないかということで、変だということがキーワード、ウィアードという言葉がキーワードとなっているという、大統領選だということですけど、なかなか私たちから見れば、もともと先ほど何回もこれまで言っているように、有罪となっている、人がですね、大統領候補としてなる時点でもすでにウィアードだというふうに思えるし、アメリカ文化というのは本当に難しいし、ただ、人の心をつかむという意味でのリーダーとしてですね、やはりこのユーモアですとか、それから論理、倫理、さまざまなことをですね、駆使しなければいけないし、そういう話ができなければいけないというのは、本当に大統領に求められる資質としては、なかなか私たち一般庶民にはできない芸当ですし、トランプ氏はもともと持って生まれたものを磨いてここまで来られているのかなという気もしました。そして2つ目の音読の題材としてはですね、今日の日本経済新聞のビジネス面からで、超百貨店120年の転機ということで中編となっていますし、以前こちらをですね音読したことがあったので、この続き中編が掲載されたので、こちらを音読させてもらって、百貨店の今の現状を学んでいきます。超百貨店120年の転機、そごう・西武の中編で、一人が複数売り場で接客ということを、そごう横浜店を実験場にということです。長年セブン&アイホールディングスの子会社にいて、上に従う官僚体質が染み付いている。4月17日、米国ファンドフォートレスインベストメントグループ日本法人の幹部で、そごう・西武の代表取締役に就いた劉仁氏が、地方店などの組合員ら約100人を前にこう言い放ち、場が静まり返った。西武グループが運営するビル、ダイヤゲート池袋で、フォートレスグループとなって初めてのそごう・西武労働組合の定期大会でのことだ。劉氏がそごう・西武の組合に、組織に、劉氏がそごう・西武の組織に強い危機感を抱いたのは、買収後に実施した社員へのアンケートがきっかけだ。風通しが悪くて上に声が届かない、部署が多くて隣の人が何をしているのかわからない、社員から会社組織に対して否定的な意見が出た。セブン傘下では地方店や郊外店の大量閉店で余剰人員が急速に生まれた。受け皿となった本部の部署は細分化し、ポストが増えた。結果、取引先が3人出席する会議に、そごう・西武側の参加者は20人ほどにもなったという笑えない話すらある。フォートレスは4月、そごう・西武の本社部署を統廃合で25部から13部に半減し、執行役員も18人から14人に圧縮。10月には部署と執行役員をさらに2減とする予定だ。
そごう横浜店はフォートレスの百貨店改革の実験場だ。4月から全従業員の約700人を巻き込む新たな運営実習を始めた。これまで店の運営やブランドとの交渉を担当する営業部門は婦人服や化粧品、食品といった商品カテゴリーごとに担当が分かれており、各分野の専門性を磨くスタイルが百貨店パーソンとしてのキャリアの王道だった。ただ商品によって繁忙期が異なったり、売り場運営に時間を割かれたりして、ブランドとの商談や企画立案が手薄になる課題が顕在化していた。新体制は役割を明確にするため、売り場運営と商談の部門を分けた。店頭で接客や販売をするのはフロアマネジメント部という名称にして、商品横断で担当を配置する。ある販売員は従来の1フロアから6フロアに持ち場が増えた。午前は家具売り場、午後は食品のデパ地下と売り場の繁華に応じて機動的に回る。ブランドとの商談や企画立案はブランドマネジメント部の従業員の専任とした。売上を底上げするための業務に集中させる狙いだ。10月から全国10店で横浜モデルを展開する。プロジェクトを主導する20代から40代前半の本部社員約20人が全国の店に入り、同モデルを伝道する。西武池袋本店の営業面積を半減し、大規模改装も控え、そごう横浜店は最大の旗艦店かつ改善策を全国に供給するマザー百貨店と位置づけが大きく変わる。百貨店らしさの象徴といえる文化に関わる事業について今後の在り方をめぐっては議論を重ねた。そごう横浜店にある日本初の百貨店内美術館、そごう美術館は存続させる方針。そごう西武は過去それぞれの前身企業が業界の寵児として、また百貨店文化の先導役として存在感を示した。ファンド参加というこれまでにない環境を武器に再生できれば百貨店の新たな道が開けるということで、百貨店も本当に大きな転換期に入っているということで、さまざまなところがですね、伊勢丹は伊勢丹とか、それからそごうとか三越は三越、さまざまなところがグループとかですね、共同になって、そしてどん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 自分たちの強みを深めていくということで、一番身近な百貨店として大好きだった池袋西武がまたここで変貌を遂げようとしているということを注目してきていますけれども、ぜひですね、これから、私たちに向けて、消費者に向けて、いろいろな手を変え品を変え試行錯誤しながらですね、さまざまな展開をこれから披露していってもらいたいなというふうに思っています。ということで、今日はですね、2024年令和6年の9月6日の金曜日、今日という一日も本当に地味で平凡で、取り立てて大きな変化を感じることがない一日になると思いますけれども、自分なりに 0.1 ミリずつの小さな小さな点を日々打ち続けることによって、やがてその点と点が何かのきっかけで線で結ばれることがあれば、大きな変化を体感できることもあるかもしれないし、こうした何でもない平凡な一日を感謝して過ごすことによって心が豊かな生活を体感できるので、今日も一日笑顔で元気よく頑張っていきましょう。それでは。Yeah, kid new, and I've been shooting my shot, ooh. The end to it, I've been moving the rock, yeah. My shit sweat like I've been using the mop, ooh. You get that, yeah, I've been proving I'm wrong. I've been taking shots and now I'm starting to stutter.